ンツー打ってから進んでいくと。そう。左ストレート一発。左。最後。これですか。ラスト3度は上手いね。はい。左右左右左右左手右手で。ラスト15。ラスト10。頑張れ。はい。ラストラスト。ラスト10。ラスト5。頑張れ。